どうも岩井川の井川修司です。相棒一つよろしいですか。さあということで今日もねちょっと違った角度から右京さんのちょっと豆知識をお送りしたいなと思います。右京というこの特徴的な名前の由来なんですが、1972年放送のあの名作ドラマ、若い子は知らんかもしれへんけども、パパと呼ばないでというね、本当に素晴らしいドラマがあったんですよ。これ我々も世代じゃないんです、一世代前かなのドラマになるんですけども、当時絶大なる人気を誇った俳優さん、あの石立哲夫さんっていう方がいらっしゃったんですけども、でその主演の役名が右京だったんですね。でそれを泉誠二監督っていう、この相棒を語るにはもう欠かせない監督さんがいらっしゃるんですよ。この泉誠二監督が相棒を始めるときに、主役の名前どうしましょうかみたいなときに、どうもこの右京っていう響きがやっぱいいというので採用したという、これは事実でございます。これ泉誠二監督のインタビューに書いてありましたから、そっからあの杉下右京というね特徴的な名前が生まれたということでございます。その右京さんなんですけども、知識も豊富で経験も豊富で天才的なひらめきと、まあでも意外と私としたことかっつって全然違う犯人を追っかけてたみたいなねこともよくあるんですけども、まあ完全無欠的なこの右京さんが、実は梅干しと酢豚のパイナップルは苦手です、花の里で梅干しのなんかとか食べてそうやんか、でも違うんだよね、苦手なんだよね。で酢豚のパイナップルも苦手なんだよね。こんなに頭のいい杉下さんなのにお化け信じてるんだよね。お化けに会いたい会いたいっていう、もう断るごとに言うんだよね。会ってみたいですね言って、もう名感決まりで言うのよね。であの花の里、まあもう名シーンですよね。あそこにご飯食べに行く最後締めみたいなところであのシーンがあったりするんですけども、あそこでの締めはやっぱわさび多めのお茶漬けという、これも定番なんです。わさび多めのお茶漬けは好きやけど、梅干しと酢豚のパイナップルは嫌いということだけ覚えて帰ってください。前回の動画でも言いました、杉下さんの役職は警部ですと。だからルパン三世の銭形警部、名探偵コナンの目暮警部と同じ階級ですっていう話したんですけども、この名探偵コナン、実は相棒と非常に密接な関係にございます。名探偵コナンの作者青山剛昌さん、水谷さんの娘さんがまだちっちゃかった頃かな、名探偵コナンの大ファンやったんや。でなんかまあいろんな縁が重なって、なんと青山剛昌先生シーズン9の10話に出演しております。しかも鑑識官として。見たくなったでしょう。ぜひ皆さん、配信もございますんで、シーズン9の第10話に名探偵コナンの作者が出てるというので探してみてください。これはなかなかの豆知識だったんじゃないかなと思います。面白かったな、なるほどな、へえなんて思ったら、チャンネル登録高評価お願いいたします。相棒一つよろしいですかでした。またね。